述べて日本一になったことは当然立派なことですけれども、姿のお話を聞いてここまで至るまでのその過程を皆さんを褒めたいなというふうに思っております。僕はこの素晴らしい経験を生かして今後も活躍してくれるものと思っています。立派な文字を書いてくれました。もちろん1年生ですので、こうから習っていて、小学校1年生からは劇団ヤマセに入団して活躍しています。この記念の盾をいただいたことに自信を持ち、これからもいろいろなことに積極的に挑戦していきたいと思います。市長としてですね、記念の盾を送ることができました。大変嬉しく思っています。この記念の盾はですね、全国大会で佐々木さんには個人賞が贈呈されます。全国学生書道展という書道の大会で大賞をいただいてもらいました。放課後とかも一生懸命残って何十枚も繰り返し繰り返し練習しました。今後またこのような大会があったら頑張りたいと思います。緊張したんですけど、6年生最高の思い出になりました。